長谷倉常長は、1571年、山形県米沢市立石に生まれ、伊達政宗の家臣として活躍した武将です。常長の主君である伊達政宗は、エスパーニャとの交流ができたことにより、ヨーロッパに遣欧使節を送ることを決定。常長は朝鮮出兵の際、海外で過ごした経験や、鉄砲組、足軽組頭の経験から、一行を統率する能力を評価されて正使となり、エスパーニャを経由してローマに赴きました。1615年には、エスパーニャ国王、フェリペ3世に謁見。その後、イベリア半島から陸路でローマに至り、ローマ教皇、パウルス5世に謁見しました。ローマでは、市議会から市民権と貴族の位を認めた、ローマ市公民権証書を与えられました。